皆さんこんにちは。ユガサバイバーのポカママです。今日は一人で出かけます。どこへ向かうかというと、病院、乳腺外科に行ってきます。私、2020年12月右乳房全摘とリンパ節覚醒をしてるんですけど、術後、2年の検診が翌月というこのタイミングで、術側でない左胸と、左脇ですね、違和感感じました。しばらく様子見ようと思ったんだけど、夫には不安な気持ちを見透かされてて、検査してもらおうと病院を予約しました。なので、バリバリ緊張してますが、はい、行ってきます。行ってくる、行ってくるぞ。車降りるまで、時間かかるんですよね。以前、経過観察入って5ヶ月目にも、立ちくらみとかで病院行ってます。毎回だけど、電話した時の看護師さん本当に優しいです。終わりました。さて、結果はというと、何もなし、どんもないなし。はい、いつものコメダで語りましょう。この日は珍しく診察まで、2時間待ちました。血液検査するかなと思って朝食抜いてたので、もうかなり腹ペコです。さてさて、今回の検査なんですけど、マンモグラフィーとエコー検査と触診で、血液検査はしてません。最初に苦手なマンモグラフィーしたけど、今回はね、そこまできつくはなかったかなっていう感じです。次にエコー検査。どの辺が気になりますって、技師さんが聞いてくれたので、違和感の場所をね、自分で触って確認しながら伝えさせてもらいました。技師さん、でもすぐに特にはと言われたので、大きな不安にはならなかったです。そして診察室に呼ばれて、最後に触診。そう、主治医も同じ反応でした。確かにね、これねと言ったものの、生理周期を聞かれて、副乳だよね、検査結果見る限りやっぱり問題ないですよと、安心できる言葉をいただきました。なんで主治医が生理周期を聞いたかってとこなんですが、女性はね、生理周期のタイミングで胸に痛みを感じたりと、胸が張ったりするから、そう、自分で触診するなら生理が終わって1週間くらいしてからにしてねって言われました。要は私は触りすぎ、そういうことです。気になりだしたら止まらなくなっちゃうんですよね。主治医にも伝えたんですが、私はね、しょっちゅうお風呂でお胸チェックをしてました。それっていいことだと思ってたんだけど、主治医の言ってたことには納得ですよね。どこか気にしすぎなところがあって、今はもっと程よくっていうのが理想です。主治医が言ってたんですが、患者さんの中にはね、自分で何か違和感を感じて、もう本当に思い詰めた顔で病院に来られる方もいるそうです。考えすぎは禁物だけど、考えなさすぎも禁物だし、一度病気になるとね、程よくっていうのが、そうなかなか難しいんだなっていうふうに改めて思いました。改めてなんですが、私、おかままは2020年12月に右乳房全摘とリンパ節覚醒をしてます。で、予定では術後2年となる12月に検査の予定だったんですけど、今回はね、この脇の違和感でマンモグラフィーやエコー検査もしましたんで、1ヶ月ちょっと前倒しにはなってしまいますが、術後2年クリアということで、イエイ。今だからおかん、やだ、怖いって。ちょ、見して、何した？
てたら超怖いよ。何が？いいよ。怖いね。もう私洗濯。まだ。見てて。術後2年にはなるけど、まあやっぱりね、気持ちの浮き沈みは、はい、ありますよ。でもその頻度は時間とともに大幅に減ってきてます。そう、こんな風に子供と平凡な日々を、はい、過ごしております。それがね、私にはめちゃくちゃ価値のあるものなんですよ。はい、体の異変にちょっと敏感になったりしちゃうところもまだまだあるんだけど、まあ、それはあるあるってことで、ひとまずまあ程よくを目指します。陽気にのんきに元気にですね。それでは今日はこの辺で。かわいそう。そう、ねんねも迎え行こう。ねんねの迎え行ってきます。一緒に行ってくるわ。チャンネル